ずんだもんなのだ。2025年5月4日日曜日、晴れ。尖閣諸島周辺で中国機が領空侵犯。尖閣諸島周辺に領海侵入している中国海の船舶から艦載ヘリコプター1機が飛び立ち、日本の領空に一時侵入した。中国機による領空侵犯は今回が4回目、尖閣諸島周辺では3回目という。やめてほしいのだ。もう寝るのだ。